撮りますね。ちょっと始めましたけど、ちょっと楽しくなって撮り始めましたけどね。今後ハッシュタグとか頑張る。もう本当に頑張ります。今鳥取っていうウイスキーをちょっと赤澤さんにあげようと思いまして。もう撮ってるんですね。撮ってます。今19秒撮ってます。うん、鳥取、まあ水曜どうでしょうの人は分かりますけど、これはキャメル号乗った時のね、2回目くらいのサイコロかなんか出たけど、まあそのぐらいの時に出た鳥取っていう、これは鳥取県の松井酒造さんが作ってるウイスキーですね。あんまり見たことないですからね。あんまりないけど、ね、まあここは独自にやって、まあ自分で蒸留、自分じゃおかしいか、独自で蒸留開けて開けます、ね、独自で蒸留はしてないんですけど、いろんな、まあワールドブレンデッドワールド、いろんな国からのを蒸留、輸入して、それを樽詰めして、それで作ってるウイスキーなんで、まあ邪道といえば邪道なんですけど、まあそんなに嫌いではないかな僕は。まあ、今この鳥取は今これがスタンダード、あとはバーボンバレルと16年がうちの店あるんで、まあ気になる人が来てくれればいいかなと思って、まあ渡す前に俺飲みますけどね飲むんですね、うん、結構僕好きです。はい、どうぞ相川さん、どうぞ。いいですか、僕飲んでいい、飲んでください。面白いねこの YouTube、 爽やかながらちょっとしっかりしてますね。うん、ストレートで飲みやすいですよね。そうそうそう、コメンテーター感が半端ないけど、YouTube 面白くすぎてどうしようかなこれ。見てほしい、いろんな人に見てほしい。どうすればいいんだろう。どうすればいいんだろう。 YouTuber 来ても無理か。僕インスタの方がフォロワーさんが多いんで、インスタでコメントくれてアドバイスしてくれる人がいれば今後増えるかもしれない。まあ、ウイスキーがお好きな人とか、いやそれでも関係ない、そうじゃなくて、とりあえず YouTube をどうこうしてくれる人がいてくれたら、うん、YouTube をこういう風にした方がいいよっていうしてくれるアドバイスくれたらそれに乗ろうかな。アドバイスがやっぱり欲しいですもんね。うん、だって初めてだもん、うん、今急に酔った勢いでやって YouTube アプリで上げられるかどうかって、上げられただけだから、さっき今3本目の動画、これ上げようとしてるから、マスターと常連の、そう赤澤さんね、顔を出すか分かんないけど、一応あのウィキペディアに載ってる人ですからね、一応声優さんですからね。それはいいです、うん、赤澤亮太さんね、調べれば出てきますよ。五等分の花嫁ね、いますよ。2期決まりましたんでよろしくお願いします。ありがとうございます。 あの人また出るの知らない、あの事務所の社長、知らない、それは向こうのさじ加減ですから。そんなこと言ったらこれ上げにくるくなるじゃんダメじゃないのこれ、うん、出てほしいですね。あ、それか分からない、いや2期は決まったけどオファーは来てないっていう状態でよろしいですか。あ、じゃあ知らない、上げてやろうじゃあ上げてやろう。いや面白いなこれ、 YouTube ってこういうことなのか。鳥取です。これ美味しいっす、ね、これ美味しいですね、美味しいっすね。これうちの店800円出してますね、1本800円ですよ、うん、はい、ロックでも、まあロックでも、じゃあ、ハイボールでもいいです、ストレートでもいいですけど、まあストレートが今おすすめですかね。ストレートの方が美味しいじゃん。うん、これ結構軽いんでストレートでいいと思います。もんちゃんね、この動画がいつ流れるか、いつ誰に撮るか分かんないけど、一応ね、うちやんと嬉しいの動画をうちで撮ろうという、ね、そうそう、撮ろうと思って一応オファーはかけてるんですけどね、それはどうなるか分からないですけど、一応頑張ってますから、応援してくれる人がいたら嬉しいなと思って、見てくれる人は応援してくれる人だけかもしれんけどもそこからまあバズりたいとりあえずあのスーさんぐらい見とけやって。そうね、スーさんインスタ見ないかな、まあいいかやばい、ゲップしそう、ゲップを入れてきましょう。こういう時代なんですね、うん、俺もともとラジオが好きな世代なんで、うん、ちょっと面白いんですよ。あー、タバコ吸いたい笠田さん、タバコ吸わなくなっちゃったから、タバコ持ってないんだよな。そうなんだよな、狭い世の中になってきたね。あった、よし、じゃあタバコ吸うんで。今4分なんで、ここからちょっと長めの動画にするかとか迷ってるところだから。よし、面白くないこれ、もう切ってないよ。ちょっと今火のつき方をちょっと教えようかな、これ動画で。
かっこいいやつ。あ、マッチがなかったら無理。火弱かった。あら、ごめん、もうタバコ持ってない。本当だよね、タバコないもんね。赤ちゃん持っといてくれ、これ持ってない、これ持っといて。手つけるよ。今マスターがタバコを探しに行っています。火がないんだって。火がないんだって。かっこいい火のつけ方をね。いろんな関係でもないんだろうね。でこの前に火つけたって別に関係ないでしょこれ。ねえ違うか。こうかつかないもんねこれね。普通に 100円ライターあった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 100円ライター100円ライター。面白くないこれ。今日付き合う人いんのかなこれ。うん、誰も喋んないけど俺だけどね。いやー、6分超えました。うん、ね、去年の何月ですか。10月です。10月から辞めてね。今捨てないからね本当にこの人。すごいよね。すごいですね。すごいと思うよ。これは一回喋れなくなったんで、うん、機関士の経営で、ね、やめろって言われたけどやめらんないもんね。やっぱりアイラ系のピード系の煙ウイスキー飲むと吸いたくなるので無理ですよね。なりますね。僕はウイスキーっていうよりは映画なんですよ。ああそうか。映画で見てるとパルプフィクションとかで吸ってたら、ね、うん、ピチピチになると吸いたくなるんですけど、なるなる。そうだね、タバコね、ずっと回してるんですか。ずっと回してる。今7分超えたあたり。これを上げて誰が見るか知らんけど、まあいいんじゃないですか。こういうことでしょ。これを気に入ってくれる人が言い始めて安定してあげたらいいんじゃないかなって思い始めて、一回やってみよう。1ヶ月ぐらい YouTube 上げてみようよ。見んのかなこれを。俺のアカウントアルフォンス0007ですね多分。見る人は見ますか。チャンネル登録ね、1000人いかないとなんかライブができないらしいんで、ちょっとそれ頑張ろうかなと思う。一応インスタのフォロワーが4000人いるんで、そこでちょっと頑張ろうか。今ちょっと画策し始めた、酔った状態で。1000人いたら YouTube ライブできるんだったら、それでうちの飲み会とかの時に YouTube ライブ上げて、それでね、みんな見てくれたら面白いと思うから、それちょっとやりたいなと思ってるから。知らないでしょ。だからこれをなんか聞いてるか見てるか分かんないけど、うん、すごいですからね。何がすごい。ここの店の集まったパターンの。そうですよ。すごいです。この見てるお酒とおもちゃしか映ってないけど、一応 HTV 北海道テレビ放送公認で今一応やってますから。ただのどうでしょう好きの40何歳の男が世界一周して始めたただのバーですよ。しがないバーですよ。それがここまで来てるんですか。それ、そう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 、うん、地元の人間が来たら疎外感を感じちゃうぐらいすごい。まあ地元の人は大切だから大切にしてるけどね。すごいですよ。こういう動画でいけるのか。すいませんね。これ付き合ってきてるけど多分ね尿さんぐらいでね。尿さんと古川さんだから、まあまあいいや。いろんな今常連が出てきたけどね。これいやもう誰だか喋って全部あげるって言ったらそうなっちゃう。あげるあげるあげる。とりあえずあげないと。だってまずはだって今練習中だもん。だってこれ、だってこのほら手ぶれしてるから。これは手ぶれが今後ちゃんとカチッってなって、定点カメラになったらちゃんといいマウントを買ってやる状態になるじゃないですか。そうですよね。ただ酔っ払いが今撮りながら試しで撮ってるだけだから。お試しです、ね、試しお試し。今ねほぼ3時過ぎてるからね。マジっすか。3時過ぎてる。3時過ぎでしょ。3時どころじゃないですよ。4時を過ぎて。4時過ぎたって。そんな状態で付き合ってくれる人がいるようなバーでございます。すいません。でもこうやって個人が発信できる時代になったんだもんね。そうですよ。うん。
ね、こんな画面がずっとボトルが映ってるだけで、ただ2人で後ろで喋ってるだけだけどね。内容も大したことないし。ないね。面白いよね。このみんな手ぶれしてるけどさ、これ。いやー、見てもらおう、頑張ろう。全部頑張るから。これでもね、見てる人分かると思うんですよ。これ、これだけ酒があるんですよ。これだけあるよ。うん、あるある。どうでしょう、好きな人としては好きな酒があると思うんで、あるよあるよ、うん、あ、インカメラになっちゃったでしょ、待て待て待て、マスターの顔、もう一瞬カメラ映ったぞ俺、うん、まあいっか、そこら辺のバーに行ってもこんなにお酒ないですもんね、うん、まあない、うん、まあでも都内だったらあるけど、ジンはちょっとうちちょっと多いんで、それはうん、ジン好きの場としてはいいかもしれないし、だからちょっとややこしいです、何ちょっとややこしいかなって、ややこしいでもうるさいけど、まあ、あの一応リーズナブルというか、まあ一応、うん、それなりの計算をしながら赤字にならない程度で出してるから、まあ飲みたいお酒があったら飲める、だから一回来てもらったらいいんですよ、ね、そうですね、うん、あんまりあんまりちゃんとちゃんと宣伝しなくていいよちゃんと宣伝しなくていいいい、うん、でももうだって本当にその辺のバーに行って、その辺のバーっていうのもおかしいですけど、うん、帰ってきたらこう、あ、このバーってすげえお酒あるんだって思った瞬間が2、3回あったんです、うん、実はあるからね、あるんですよ、ある、うん、めちゃめちゃあるんですよね、あるはある、うん、でもね、この今栗平なんですけどね、これね小田急のね素敵な街です、しがない街にあるんだけど、まあ、しょうがないよね、でもいい街ですからね、いやすごいな、でもちゃんと酔ってて12分、ちゃんと撮ろう、ちゃんと撮ろうね、今後ね、これは伝説として残してくればいいから、ちゃんと撮ろう、ちゃんと YouTuber になろう、 YouTuber になろう、分かった、絶対いいと思う、うん、分かった、もうちょっと酔ってるから一応切ろうかな待って、これね、カメラが回ってるって思っただけで喋りがちょっと違う気がする、うん、そうでしょ、そうだよね、難しいねこれって、早く切ってくれねえかなって思って、はい、じゃあ切るんで、今日今3本目かな、でこれ切りますんで、またよろしくお願いします